おはようございます。ただいま、名鉄常滑線神宮前駅の3番のりばに来ています。まもなく神宮前駅5時49分発の準急中部国際空港行きが6両行きます。この電車は大道町と集落駅の停車する始発電車です。この電車は柴田にも止まります。柴田始発電車でもあります。じゃあ席数がなりました。2両つないだり。前2両が、前2両は9000あとよりは3500系です。